はい、どうも、ガーデンサポートあらかわです。今回は枯れて危険な状態だったポプラの木の伐採動画です。条件的に樹上での作業になるので、片上市のツリーケアサービスさんにお願いし、作業を進めました。ツリーケアサービスさんの田中代表が主に樹上での作業をしたんですが、田中代表の粋な計らいで、なんと樹上作業デビューとなりました。初めての樹上作業でかなりテンパりましたが、田中代表とお弟子さんのおかげで無事作業を終えることができました。本当にありがとうございました。では作業をご覧ください。こっち届いてない。はい。で、あと逆さま割って。はい。逆の方は座る場所あるから。観察してねで。はい、大丈夫です。どこからですか。多分揺さぶらがパカっていくと思うんですよ。一回触ってみてください。もうちょい最後の気が来て上からやればもう一回。はい、もうちょい。はい、もうちょい。もうちょい、もうちょい、もうちょい。だんだん下から入れるって入れれば、もう下。今それぐらいです。そう。はい。あともうちょっとでいきますけど、もうちょっと。
あばし通すよ。あ、いいです。もっとです。もっともっと。あ、一文字。よし。はい、ご苦労さん。うわ、大変だ。挟まれない。挟まれたりしたっすか。してない。多分段差できてるはずだから、それで一回押してみてパカっていきそうならあと押してしまってもいいし、ありがとうございます。
りっていうかここで鳴ってるかわかんないから。やっぱアリなんだ。50センチ？50。せーの。